待て。なあ、あいつ。ごめんなさい。もう追わなくていい。お母さん、ちょっと出かけてくる。何時に帰ってくるの？行ってくるね。くそ。すいません。なんだ、バカにしに来たのか。いやいや、違います。僕、記憶が曖昧で、何も覚えてないんです。ああ。あんた、片桐蓮じゃねえか。それって、僕の名前ですか？お父さん、どっかで僕と会ったことがあるんですか？違うよ、有名人だよ。どういうことですか？指名手配犯だ。え？僕が、指名手配？だから早くここから逃げた方がいい。懸賞金は1000万だぞ。僕は、何をして指名手配なんかに。わかんないよ。こんなとこに住んでるんだから、情報なんてまるで入ってこない。そんな俺でも知ってるんだ。ほら、早く逃げなさい。お父さんは、なんで僕を逃がしてくれるんですか？俺には通報手段なんてないからね。教えていただいて、ありがとうございました。おい、待て。あんまり物音を立てるな。俺がここにいるってバレるだろ。何？君も追われてるの？お前、静かにして。ごめんなさい。じゃねえよ。片桐蓮じゃん。お前なんでこんなところにいんの？僕が聞きたいよ。僕だってさっき知った。公園で目が覚める。その前の記憶がないんだ。はぁ？これお前だろ。交際相手の女性を刺殺した27歳の男。現在も逃走中。だってよ。僕、そんなこと。懸賞金1000万。でも、ほとんど証拠は出てないよ。俺も追われてるから、通報できないか。世間では、僕が事件を起こしたってことになってるらしいけど、自分でも本当にやったか信じられない。身に覚えがねえのに追われるのもつれえよな。でも、嘘ならいくらでもつけんじゃねえ。違うよ。信じてくれないとは思うけど。
しゃあ、上がった。この後どうせ行く当てなんてないんだろ。ついてこいよ。お邪魔しまーす。いやー、久しぶりだな。いやー、急に泊まりに来るって言うから、びっくりしたよ。おい、こいつ。いやー、疲れた。布団借りるわ。いや、おい。まず、誰か連れてくるんだったら先に言え。100歩譲って知らない奴だったらまだしも、指名手配犯を連れてくるのは違うだろ。いや、そんなことは分かってるよ。分かってるってなんだよ。この後こいつをどうするつもりなんだ。今すぐ出てってもらえるように言え。いやいや、こいつは確かに指名手配犯だけど、記憶がないんだって。は？こんばんは。昨日ぶりですね。どうも。近くで片桐蓮を見かけたという通報が入ったのですが、何か知りませんか？いやー。そうですか。不審な人を見かけたら、ご協力お願いしますね。簡単には捕まりそうにないですね。二人はたまたま河川敷で出会って。で、どちらも警察に追われてると。なんで逃げ込む場所が俺ん家なんだよ。いやー、お前しか頼れるところがなかったんだよ。記憶の手がかりになりそうなものはないの？充電はないんですが、スマホがポケット。他は？こいつのニュース見たか？いや。証拠がまだ出てないんだ。被害者家族がワーワー言ってるだけみたいで。こいつが本当に殺したのかまだ分かってないんだ。でもな、わかったよ。どうしてお前がこいつを信頼してんのか知らねえが、こいつが記憶を取り戻すまで協力してやるよ。でも、まだ殺してないとは限らないんだ。その時は、わかるよな。てかさ、めっちゃ話変わんだけど、今日数学2時間あったんだけど、柴 T どっちも来なくて。マジで？それで他の先生に理由聞いてみたんだけど、肺に水溜まったらしいよ。じゃあさ、これから数学どうすんだろう。教師とか足りんのかな。2ヶ月休みだって。マジか。言い忘れてたことあった。たまにはさ、レンの家遊びに行ってもいい？いっつも俺ん家だからもう飽きちゃってさ。家はちょっと、うち親がいなくて、おばに育ってもらってるんだけどさ、あんまり迷惑かけられないんだよね。ごめん。セータンちゃんはいつでも行くよ。なんだよ。結局俺ん家じゃん。おう、起きたか。はい、スマホの充電 100%。ありがとうございます。お前、LINE すらやってないってどういうことだ？着信履歴、榊原ってやつから3回も連絡が来てる。榊原？なんか思い出した？いや、さっき夢を見たんです。でも、もしかしたら。よくわかんねえけど、榊原ってやつがお前に関わってんのは間違いないな。レン、久しぶり。心配してたんだよ。ちょっと待ってください。今、記憶がなくて。何言ってんだよ。今、どこにいんだ？はじめまして。本庄司です。わけあって、今、片桐くんをうちでかくまってるんですが、こいつ、今記憶がなくて何も思い出せないらしいんです。この後、時間があったら、会ってほしいんですが、いかがでしょうか？あ、はい。わかりました。ありがとうございます。手がかり、つかめたらいいな。おい。そう、行くぞ。
じめましてじゃないですよね。こうやって話すのも卒業式以来じゃないか？何も思い出せないんです。僕について知ってることがあったら教えてください。頭なんか下げんな。頭以外全部上げてみ。高校の頃の話しかできないけど大丈夫？高校の頃の蓮は警察官になりたいって一直線だった。お前は成績もいいし、女子からもモテるし、おまけに運動神経もいいし、先生からも好かれる。そんな奴が人殺しなんてしないと思うな。俺は信じられない。さっき、僕がおばの家で暮らしているって打ち明ける夢を見たんですが、これは本当ですか？ああ、そんなこともあったな。印象的だったから俺も覚えてるよ。蓮の両親は小さい時に離婚して、母親も病死したって言ってた。だからおばさんの家に住んでるってのも本当だ。そのおばの家って知ってたりしますか？うん。実際に行ったことはないけどな。案内していただけますか？今動くのは危ない。男二人が俺らのことをずっとつけている。少し時間を空けてから向かおう。桜井。何年も使われてないここに捜査本部立ち上げるって上は一体何を考えてるんですかね。この事件は不可解な点が多すぎる。片桐がやったって証拠は何一つ出てないんだ。まあまあ、あんまり上に文句を言っても面倒だから変なことはすんなよ。懸賞金1000万はさすがにありえないっすよ。言ってしまえばただの人回しっすね。こんな莫大な金が動くのはさすがに何かあります。裏がありそうだな。わかりましたよ。おい、お前だな。どうした？また夢見たのか？俺は人を殺した。今、この手で殺した夢を見たんだ。でもまだわかんないんだろ？記憶を見たんだ。やっぱり記憶がなかっただけで俺は。いやいや、何かの間違いだって。それが本当なら、お前は、あいつらって、俺らをつけてたやつだから。警察か？片桐が狙われてるに違いない。ここから逃げないと。こいつらが何者かわからないうちに、下手なことはできない。ここは俺がどうにかしとくから、お前たちは裏口から逃げろ。でも、俺はお前がやったなんて絶対信じない。だから、お前も自分を信じろ。わかった。ありがとう。あいつ、大丈夫なんか？ここみたい。開いてる。こんにちは。なんだ？何かおかしいぞ。入ってみるか。本当に誰もいないんだな。俺らは2階に行ってくる。
ずいぶん綺麗だけど、ここ本当に人住んでるのか？なんだこれ。おい、片桐。柳川って誰だ？あこれ。なんだこれ。稲森幸三を訪ねろ。あの人に聞いてみるか。お前とダメだろ。この家って誰も住んでいないんですか？片桐さん、最近見てないね。いつ頃までこの家を使ってたかわかりますか？あいつらってああ、そうだったんですね。最近物騒ですからね。ありがとうございました。くっそ。最悪だ。来い、こっちだ。大丈夫か？ありがとうございました。それじゃ、僕はこれで。おいおいおい、どこ行こうとしてんの？僕になんか関わりのある人ですか？今、記憶がなくて、すいません。では。おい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 。ごめんね。記憶がないってどこまでだよ。俺たち一緒に働いてたろ。高校生の時の記憶が少しと、人を銃で撃った記憶しかないんです。そうか。お前は確かに人を殺した。でもな、その記憶、女性じゃないだろ。確かに。細かいことまで言えば話は長くなるが、簡単に言えば、お前は警察官だ。え？ただの警察官じゃなくて公安。公安に行ってもらうことになった。バイさん。そして俺は、俺、異動が決まったんだ。俺がいなくてお前は大丈夫。今日から桜井先輩の下につくことになり、移動先は桜井優。桜井優公安。桜井優公安。そして俺は、片桐桜井優。大丈夫か？おい、しっかりしろ。片桐、しっかりしろ。あいつらどこ行ったんだよ。こんにちは。どうも。本庄司さんですか？お兄さん、片桐蓮ってご存知ですよね？知らないとは言わせませんよ。いくらニュースを見なくても、どこかで耳に入ってますよね。まさか世間を賑わす片桐蓮を知らないとでも言うんですか？知ってますよ。そうですよね。片桐はどこだ？何が目的だ？何が目的って、そりゃあね。片桐蓮の捜索ですよ。私たちはあなたが一緒に行動しているのを見てしまっているんです。で？だから、今なら見逃してあげるので、片桐の居場所を
教えてくれませんか？お前ら警察か？先にあなたが質問に答えてください。なんでもないのはもういいですか？ここで話す義務なんてないでしょ。ちょ、やめてください。こういうことはしたくないんですよ。お前ら、本気か？おい！何してるんだ？銃を下ろせ。おい！銃を下ろせ！俺らに銃なんか向けんなよ。お兄さんとしてることは同じです。これも捜査の一環なんですよ。私たちと揉めたくはないでしょう。あなたたちが何やろうと銃を下ろしてください。分かったよ。命拾いしたと思え。次はねえからな。待ってください。あなたを銃刀法違反で逮捕します。やめろ。俺たちは公安だ。公安？何があったか詳しく教えてもらおうか。大丈夫か？おい、しっかりしろ。片桐、しっかりしろ。こいつ。片桐、大丈夫か？マジかよ。稲森幸三、柳川雄生、今回もいけるか？いけますよ。あれなんすか？バレたかなんかっすか？いや、18年前の片桐。ああ、はい、わかりました。でも、こんなに情報少なかったら僕たちだって困りますよ。こっちだって最善は尽くした。その代わり、報酬を弾むぞ。任してくださ柳川雄生。柳川？片桐は？ぐっすり眠ってるよ。こいつが目を覚まさなきゃ何のためにこんなことやってんのかわかんねえよ。この間、怪しいバイトしてるって相談したじゃん。段ボールのやつか？そう。薬物とかだったらまだよかったんだ。それでも十分犯罪じゃねえか。まあ、そうなんだけど、中からは異臭がして、ただもんじゃねえと思ったから、思い切って開けてみたんだ。中には切断された手足が入っていた。持ってきました。よし、次を頼むぞ。この仕事を辞めたいんです。あ？何言ってんだ。そんなこと許されるわけねえだろ。すいません。またよろしくお願いします。次の日も運ばされた。指定された時間よりも早めに着いたから、荷物を置いて逃げようとしたとき、あの男はいた。あの男？ああ。俺は恐る恐る様子を見に行ったんだ。早く着きすぎた。すまねえな。もう少し増えそうだ。任せてください。よく働くバイトがいるんすよ。気づかれてないか？あ、昨日辞めたいとか言ってましたね。そいつも雇いてくれ。やべえ。それだ。くそ。それから俺は殺に追われている。なんで追っ手が
受け子から警察に変わってんだよ。いや、俺にもわかんねえよ。その、受け子的なやつと一緒にいた男が、片桐の近くにいた。よくわかんねえな。だから、片桐は何者なんだってことだよ。お、来たそんなに近くで見てたら目悪くすんぞ。刈谷先輩、片桐についてちょっと分かったことがあるんです。なんだ？こいつ、元警察官です。書にあったデータには、両親が幼い頃に離婚。母親は9歳の時に病死って書いてありますね。意外といいデカだったっぽいっすよ。じゃあまだあります。1年前に配属先が変わったっぽいんですが、この続きがないんです。というと、片桐は公安の人間か。ビンゴ！僕もそう思ってましたよ。なんで分かったんですか？なんかつかめないかって、片桐を探してる時に、公安だって名乗る奴らが一般市民と揉めてたんだ。どこの班だって思ったけど、人前で躊躇なく銃を出してくれ。確かに公安ならやりかねないなって。そんなこともあったんですか？やっぱり裏があるな。片桐が公安なら、公安がうろつくことにも筋が通るし。俺ら今から公安を相手にするんすか？足突っ込みたくないな。いつからつけてた？これは馬場先輩に報告だな。おい、待て。なんでこんなことしてんだ？黙れ。柳川って誰だ？稲森って誰だ？その二人が片桐とどう関係してんだ？お前には関係ないことだ。言う必要はない。あ！関係ある。片桐は俺の後輩だ。今俺はいつでも撃てるのだ。わかったよ。稲森幸三は片桐蓮の父親だ。ただ、片桐は小さい時に両親が離婚していて、記憶はないかもしれないな。柳川雄生は元警察官だ。お前も知ってんじゃないのか？柳川が片桐にどう関わってんの？暗黙の了解あるだろ。あれには触れちゃいけないっていうさ。なんだそれ。んだよ、知らねえのか？片桐じゃねえ。片桐の母親が関わってる。もうこれ以上言えねえよ。なんでだ？それはお前が一番わかってるだろ。持ってるもん全部出せ。あ？早く。逃がすのか？いいから。殺さねえのか？行けよ。俺はあいつらみたいなことしたくない。お、柳川、無事か？お久しぶりです。電話なんて珍しいですね。お前は組やちらに狙われている。とうとう僕もですか。お前、何か掴んでんだろ。はい。まあ、僕が殺されても、上はどうせ世間には公表しないんでしょうね。わかった。今どこにいんだ？家です。会って話がしたい。明日の朝9時、幸い町公園で待ってる。わかりました。くれぐれも、やつらに気をつけろ。カリア、ちょっと頑張りすぎだぞ。先輩、戻ってたんですか？ああ。お前は早く休め。いえ、まだまだです。今、過去にこの町で起きた事件を漁ってたんですが、おこし一家殺人事件って知ってますか？それはやめとけ。やっぱり何かあるんですか？それだけは触れるな。調べるなんてもってのほかだ。
今回の事件にこの事件が関わってるかもしれないんです。教えてください。あのな、カリア。お前もいい歳だろ。少しは気を使ってくれよ。危険だから、過去にも同じような経過を見てきてるからこそ、俺を心配してんすよね。俺だって分かってますよ。でも、自分の命をかけても誰かを救いたいって思ったから、俺は刑事になったんです。18年前、俺は、大越一家殺人事件の捜査を担当していたんだ。今回みたいに、捜査が難航し、3ヶ月が経ったある日、故に、桑畑正史という男を犯人に仕立て上げ、捜査を進めろと命令があったの。沢渡、お前、大越一家殺人事件について調べてるだろう。はい。桑田正史、こいつが犯人だ。やっと証拠が見つかったんですか？いや、見つかっていない。じゃあどうして？こいつが犯人なんだ。上の方針に逆らうようなことはやめてくれ。そんなの当時から冤罪逮捕がどうとか言ってんのに、さすがにおかしいと思って抗議しても何の意味もなかった。そして今でも大越一家殺人事件を調べていた警察官は行方不明になってる。そんな。だからやめてほしい。俺だって望んでそうしたわけじゃない。いくら上の方針だからって何もしてない人に罪をなすりつけるのは間違ってる。今も桑畑は服役中だ。なんで上はそんなことをするんでしょうか。犯人は警察内部にいるんだ。それしか考えられない。教えてくれてありがとうございます。明日、桑畑に会いに行きます。お前、先月辞めた柳川だって、俺がうまく話をつけられなかったら、殺されてたかもしれないんだぞ。自分のケツは自分で拭きます。この事件が事件解決へと導いてくれる気がするんです。お前なあ。桑畑正史さん、大越一家殺人事件の真実を確かめに来ました。あなたはこの事件の犯人ではないんですよね。それを言ってどうなる？俺にメリットがあるのか？ねえだろ？まあいいよ。先月、お前と同じように、俺を訪ねてきた奴がいた。何年も前のことを、今更掘り返そうだなんて。バカのやることだと思っていたが、あいつは本気だった。ケイさんも信じてくれているんだろう。話すことは一緒になるけど、いいか？お願いします。昔から俺は、悪いことばっかしてた。薬にも手を出した。そんな俺を、ある一人の刑事が救ってくれたんだ。恩をあだで返すような真似はしたくねえから、俺は足を洗ったんだ。それから1年間は楽しかった。守るものもできた。そして、土屋っていう男に脅されたんだ。よく聞け。俺の罪をかぶれ。もし、この話を跳ねつけるようなら、もう、嫁と子供には会えない。俺だって、無所に入るのは嫌だったし、それ以上に、家族が殺されるのだけは、絶対に避けたかった。当時、動機は、首相になった大越拓郎に納得がいかなかったとか、大越総理の目に余る発言が反感を買っただとか、いろいろ言われてたけど、
証拠は何一つ出てこないし、当の本人は政治に関心すらない。やったのは土屋なんだ。これが俺の言える全てだ。土屋とはどういう関係だったんですか？仕事仲間。まあ俺も組に入ってた時期があったから、その時の。では、その男は、組員ってことですね。いいや違う。お前と同じ警察だぞ。もしかしてそいつ、公安の人間じゃないですか？そうかもな。おっせえなあいつ。おい、柳川柳川しっかりしろ柳川そうだったか。片桐の母は公安？ありや。黙れ。ちょうどいいな。ずっと気に食わなかったんだよ。おい、教えてくれよ。どうしてお前らは俺を困らせるんだ。おい、教えろよ。まあまあ、そこら辺でいいんじゃないですか。周りは見張ってるんで、あとは。そんな、それは違うでしょ。なんだよ。これが俺たち公安のやり方だろ。そうだ。あのお父さんは。目が覚めて一発目の言葉ではねえな。聞きたいことが山ほどあるんだ。記憶が結構戻ったんです。じゃあ、お前が追われている理由も分かったのか？あの男のことも。あの男？お前が意識を失う前に接触してきた男。なんて言ったらいいか。最初から全部話していい？うん。俺は、もともと警察官だった。先輩！はじめまして。今日から桜井先輩の下につくことになりました。片桐蓮です。精一杯頑張りますので、よろしくお願いします。元気いいね。いや、頭上げて。桜井優です。うちの桜井。マル秘追尾します。おい、はい。1年目の俺は、お前が見た桜井優と一緒にがむしゃらに働いた。そんな中、桜井先輩の異動が決まった。俺がいなくてもお前は大丈夫。移動先はどこですか？どうした？心配してんのか？明日からなんですよね。頑張れよ。教えてくれなかったが、後に分かることになる。片桐くんちょっといい？はい。片桐くんの日々の功績が認められて、来週から公安に行ってもらうことになったの。え？本当ですか？嬉しいのは分かるけど、公安は人には言っちゃいけないの。そして家族にもだよ。今すぐ準備して。今すぐ？静かにしてたでしょ。でも大出世だよ。思いっきりやってきなさい。痛いです、痛いです、先輩。おばさん、俺、移動が決まったんだ。しばらくうちに帰れないかもしれない。ご飯ちゃんと食べてる？体だけは大事にしなさいよ。頑張ってね。
ちょっと、この任務は情報を聞き出すだけで殺せとまでは言われてませんよ。口を出してくんな。ここはこういうやり方だ。異論は認めない。おじちゃん、何してるの？坊主、一人で家に帰れるかい？お願いだ。やめてくれ。もう許してくれ、本当に。お願いだ。本当に何もしてないんだ。信じてくれ。お願いだ。本当に何もしてないんだ。許してくれ。お金ならいくらでもやるからさ。妻と子供もいるんだよ。お願いだ。助けてくれ。お願いだ。それだけは。それだけはやってくれ。おい、大丈夫か？びっくりするよな。俺も最初はこうなるとは思わなかった。そうですよね。誰もこんなことしたくないですよね。僕、二人と直接話してみます。何？公安がどうあるべきなのか。そんなこと言って何も変わんないだろ。でも、誰かが変えようとしなければ何も変わりませんよ。僕が。ダメだ。その思いは誰もが通る道だ。俺だって。うん、わかったよ。あのクソ野郎。あいつ、あの女に似てるな。なんだよ。いるならいるって言えよ。やっちまってもいいんじゃねえか。早えだろ。まだ確定したわけでもねえのに。最後は一緒だ。桜井が珍しいだけで、今までだってそうしてきたろ。わかった。あとは俺の手でやる。先輩、お疲れ様です。ほらよ。おい、片桐。何先輩の後ろなんかつけてんだ？やっぱり、こんなやり方、間違ってますよ、先輩。反社と公安が関わっていることが明るみに出れば、世間の警察に対する信頼がなくなってしまうかもしれませんよ。こんなとこ見られたら、なんて説明するつもりなんですか？黙れ！ちょうどいいな。ずっと気に食わなかったんだよ。おい、教えてくれよ。どうしてお前らは俺を困らせるんだ。おい、教えろよ。まあまあ、そこら辺でいいんじゃないですか。周りは見張ってるんで、あとは、こっちで。そんな、それは違うでしょ。なんだよ。これが俺たち公安のやり方だろ。死ね。立てるか。おい、こっちは持ってんだぞ。だから、その人は命の恩人だ。おいおい、俺の質問聞いてたか？結局お前が追われてた理由ってなんだよ。それは、わかんない。なんだよ。進んだと思ったら全然進んでねえじゃん。話に続きは？そこから先の記憶は、ほとんど思い出しそうにない。でも、その人の居場所ならわかる。こんばんは。
この間はありがとうございました。俺、思い出したんです。なんで見ず知らずの俺のことなんか助けてくれたんですか？おう、そうか。ごめんな、レン。一人にして。俺はお前の父親なんだ。え？だよな。こんなこと言われて急に受け入れられる方がおかしいよな。じゃあ、こいつが追われてる理由って分かったりしますか？それは。やっと見つけた。お前を探してたんだ。稲森幸三。なんだお前ら。え？稲森って。稲森幸三を訪ねろ。危ない。何やってんだよ。大丈夫ですか？とりあえず安全な場所に行きましょう。ああ。おいおいおい、どこ行こうとしてんだ？行ってくれ。ありがとう。あと5分で救急車が来ます。もう少し耐えてください。お前の父親がこいつらの仲間に連れ去られた。え？くそ。早く行けよ。でも、お前そんなんで。行け！死ぬなよ。急ぐ。お前もなのか、桜井。なんでここにいる？消さなきゃならない。帰れ。はい。お前。あいつを指名手配して殺そうとする理由は何だ？あいつは何もやってない。母親と何か関係があるのか？あいつは土屋先輩。もう終わりにしよう。どういうことですか？俺は人殺しなんてしない。何のために？どうせ今から死ぬんだ。聞いてどうする？だからこそですよ。何も知らないまま死ぬなんて。なんだよ。俺は勘違いしてた。
お前が全てを知っているものだと勝手に思い込んでいた。片桐蘭、お前の母親はな、俺以上言うな。養子じゃない。殺されたんだ。どういうことだ。18年前の大越一家殺人事件の犯人は俺だ。事件の1週間前、俺の妻と娘が大越三郎が運転する車にひかれた。80も過ぎたじじいが運転なんかするから、怒りが収まることはなかった。くそ絶対殺してやる。そして俺は大越一家6人を皆殺しにした。よく聞け。俺の罪をかぶれ。もしこの話を跳ねつけるようなら、もう嫁と子供には会えない。それにいち早く気づいたのはお前の母親だよ。土屋先輩、何か隠してますよね。最近突然いなくなったり、早く家に帰ろうとしたり、おかしいですよ。なんだよ急に。大越一家殺人事件の犯人は桑畑正史じゃないですよね。あの人に動機なんてありません。先週、土屋先輩の奥さんとお子さんが大越三郎に惹かれて亡くなりましたね。そしてあなたは桑畑正史とも面識があった。先輩が犯人なら全部ついつまが合うんです。ねえ先輩、違いますか？何もかも違う。俺なわけないだろ。そう、あの女殺す。絶対殺す。殺す。おい、土屋、人手が足んねえんだろ。協力してやるよ。やるか。話って何ですか？さあ、大丈夫ですか？救急車ですね。どうされました？この人が通りすがりの男の人に刺されたんです。わかりました。周りの住人にはパニックにならないように変な噂は流さないようにしてください。お兄さんも早く逃げて。はい、わかりました。やっぱり土屋先輩が絶対許さない。そんな。どこ？これじゃない？これヒゲなの？これ髪の毛じゃない？ヒゲかな？お母さん、ちょっと出かけてくる。何時に帰ってくるの？ごめんね、レン。行ってくるね。
レン君、大きくなったね。お母さんは？お母さんは遠いところにお仕事に行っちゃったんだ。遠いところ？だからそれまではおばさんと一緒に暮らそうね。桜井、桜井、何があったんだ。片桐が危ない。そこを右に曲がってくれいるはずだ。でもお前をここに置いてはいけない。ダメだ。俺はもう助からない。せめて片桐だけでも。分かった。でもよかった。お前が全て打ち明けてくれて。今までお前が話したことは全部世界に筒抜けだ。やめろ。それだけは。土屋豪輝、お前のことは全て調べ上げた。もう言い逃れはできない。そう、もう終わりだ。片桐！この時期になるとどうしても思い出しまうな。もしあいつと本当の友達になっていたら、よし行くか。おい本庄、お前頼む。牛丼おごりな。いやいや、それはなしだろ。辛いことが多すぎて、悲しみは誰のもの。涙をこぼすのは君だけじゃないのだろう。晴れた午後の日差しが教えてくれるのは地べたに晴れ